今日はいいな。今日はコロコロ雨降りで眠りやんばいなんだけど、ばあちゃんのなめなめするのちょうどいいな。俺は飼い猫のココです。コロコロ俺のコロコロも聞いてください。俺は飼い猫のココです。クリちゃんがいました。クリちゃんを横切っていきました。俺はクリちゃんが大好きです。俺はクリちゃん大好きなので、クリちゃんとすぎすぎしたいなと思います。